こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画では大人の男性におすすめの無印良品で買えるコスパ最強のケア用品ベスト3というテーマで皆さんに動画をお届けしてみたいなというふうに思っています。この動画のコメントの中でも結構多いのが、服のケアはどうしていますかというものなんですが、結構ですね、同じように悩んでいる方多いかなと思うんですね。まあ、日常的にお洋服を使っているとくたびれたりだとか、毛玉ができたりだとか、ホコリが溜まったりだとか、まあ、こういった問題が起こるわけなので、ただ洗濯をすればいいというだけではなくて、日頃のメンテナンスってやっぱり重要になるかなと思うんですね。ただこれは僕も含めてなんですけども、どうしてもですね、面倒でなかなかですね、こういった洋服のケアって後回しにしがちなんですが、今回ご紹介する無印良品で買える3つのアイテム、これさえ揃えておけば結構ですね、気軽に洋服のケアがしやすいかなと思うので、ぜひ最後までお楽しみいただければなと思っています。まあ、僕自身無印良品大好きで、定期的にお店に足を運んでは何かいいものはないかなと物色するわけなんですが、まあ、今回ご紹介する3つというのは最近見つけて、かなりですね、僕自身重宝してよく使っているものなので、ぜひ皆さん参考にしていただければなというふうに思っています。こちらのチャンネルではこんな形で大人の男性に向けてメンズファッションの基本ですね、なるべくわかりやすく皆さんに解説してますので、まだの方はですね、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。はい、ということで早速一つ目のアイテムから皆さんにご紹介したいなと思うんですが、まず一つ目、こちらですね、洋服ブラシなんですけども、ブタ毛のものですね。値段は驚きの690円ということで、かなり手頃ですよね。まあ、洋服ブラシは僕もですね、今までいくつか持っていまして、よく愛用して使ってたのがケントのものなんですが、ちょっとですね、外出する際になくしてしまいまして、ブラシが手元にない状態だったんですが、まあ、たまたま無印良品でこちらのブタ毛のブラシを見つけて購入をしたところ、なかなか使い勝手が良かったんですね。ところで皆さんって洋服ブラシ持ってますか？まあ、お洋服が好きな方であれば持ってるよという方少なくないかなと思うんですが、意外とですね、持ってない方も多いかなと思うんですね。僕が普段スタイリングしているお客さんも、もともと持ってないっていう方が結構多いので、まあ、皆さんもそうなのかなと思います。まあ、この洋服ブラシってめちゃくちゃ重要だなと思う点がありまして、例えば冬ですね、冬のコートとか、あとはですね、ジャケットだとか、こういった重衣料ってなかなか頻繁にクリーニングに出すこととか、自宅で洗うことって多くないかなと思うんですね。ですので日常的なケアが必要になってくるかなと思うんですが、まあ、そんな時にですね、このブラシが一つあるとめちゃくちゃ便利なんですね。ただブラシといっても値段が結構ピンキリで、どれを買えばいいのかわからないという方少なくないんじゃないかなと思ってます。僕は前使ったものもちょっと高価だったので、まあ、なくした後にですね、なかなかまた高いの買うの大変だなと思ってちょっと躊躇していたんですが、無印良品のこちらのブラシは690円ということで、まず手軽にこういったものを習慣化するためにはですね、持っておくのもいいんじゃないのかなというふうに思ってます。ブタ毛というのはですね、結構張りとか腰があってしっかりとしたものなんですね。どういったお洋服の素材に適しているのかというと、ウールだとか、あとはポリエステルだとか、まあ、そういったものにはですね、こういったブタ毛のブラシすごく使い勝手がいいんじゃないかなと思います。僕が今着ているですね、こちらは、シャツなんですけども、素材はウールで割としっかりとした素材感なので、こういったものにですね、ブラシをしてあげるのもすごくいいかなと思います。そしてこのブラシの使い方なんですけども、基本的ではですね、まずは下から上に向かってスナップを効かせて、このようにですね、軽くブラッシングしてあげるのがいいかなと思います。あまり強くこすりすぎてしまうと生地を傷める原因にもなるので、まあ、なるべくですね、軽いスナップでやっていただくといいんじゃないかなと思います。汚れをですね、かき出すようなイメージですね。そんな形で全体的に、下から上へとですね、ブラッシングをしてあげて、そして今度は上から下に向かって汚れをですね、落としてあげたりだとか、毛並みを整えてあげる形でですね、ブラシをかけてあげるといいかなと思います。なるべく柔らかいタッチやるのがポイントかなと思います。ブタ毛は結構ですね、腰があるので、あまり強くやらないことがポイントかなというふうに思ってます。主にやっていただきたいのは、ジャケットだとか、あとはこのようなアウター系ですね。僕がですね、今季結構愛用したシャツアウター系のアイテムなんですが、これもウールのものなんですけども、こういったものにもですね、しっかりと毛流れを整えてあげるという意味でブラシをしてあげるといいんじゃないかなと思いますね。僕の今手持ちの服で毛玉とかですね、
ホコリがめちゃくちゃついてるものってそんなに多くないので、ビフォーアフターを見せられるのが一番わかりやすいんですが、そんなに差は出ないんですね。ですので皆さんのお手持ちのお洋服の中で、結構ですね、くたびれた感じのニットだとか、あとはアウター、コート系ですね。こういったもので実験していただくとすごくわかりやすいかなと思うんですが、かなりですね、見違えるような仕上がりになるかなと思うので、ぜひこの洋服ブラシ、まずはこういった手軽な価格帯のものからトライをしてみるといいかなと思っています。ちょっと前にはなるんですが、ツイッターでバズったようなアイテムで、当時は結構在庫はなかったんですが、最近は気軽に買いやすくなったかなと思うので、ぜひこういった豚毛のブラシ、皆さんもトライをしていただければなと思っています。はい、続いて2点目のアイテムなんですが、こちらですね。皆さんなんだかわかりますかね？これはですね、携帯用のクリーナーなんですね。まあ、いわゆるですね、コロコロみたいなもので、服についたホコリだとか毛をですね、取ってくれるような、そんなアイテムなんですね。通常ですね、皆さんがコロコロと言って想像するものといったら、こんな形状のものだと思うんですね。まあ、サイズもしっかりとあって、まあ、面積も広いので、こういったものすごく便利ではあるんですが、割とですね、スペースを取るので、個人的には便利なんだけども、こういったものは自宅に置いておくことが多くて、僕が普段使っているのはですね、こちらの結構コンパクトな無印良品の携帯用のクリーナーなんですね。これどんな形になっているのかというと、開けてみます。これが蓋になってるんですが、内側にはですね、こういったちっちゃなコロコロが入ってるんですね。それでこのようにですね、ゴミだとかホコリを取っていくっていう感じなんですが、こっちの蓋の方がですね、装着ができるようになっていまして、こんな形になるんですね。そうすると比較的ですね、握りやすくて、簡単にですね、ホコリが取りやすいような形になってます。正直ですね、これくらいのサイズ感ってめちゃくちゃ便利で、バッグに入れて携帯することもできますし、あとはですね、こういった机の引き出しの中にも入れておくことができますし、あとはですね、車の中にも1個置いておいて、ちょっとしたですね、ゴミだとかホコリがある時なんかには、ここで取るようにしてるんですね。僕はですね、合計3個こちらをですね、いろんな場所に配置をさせながら、気軽に使ってるんですけども、このコンパクトさは他にはない魅力かなと思うので、ぜひ皆さんにもご紹介したいなと思ってます。まあ、冒頭にもお伝えしましたが、お洋服のケアって、結構ですね、後回しにしていたりだとか、忘れがちだったりするかなと思うんですね。そして出先で、あ、ちょっとここにゴミついてるなとか、ちゃんと手入れしておけばよかったなと後悔すること、結構僕自身も少なくないので、こちらの携帯用のクリーナーをちゃんとですね、バッグの中に一つ入れておくと、すごくケアが楽なんですね。このサイズ感ですよ。結構驚きですよね。これを見てコロコロが入っているとは、ほとんどの方が想像できないかなと思うので、ぜひ皆さんにもトライしていただきたいなと思ってます。で、値段が390円ですよ。めちゃくちゃコストパフォーマンスも高いですよね。まあ、そういったなんかこう、生活に寄り添うような使い勝手の良さ、このあたりがですね、無印良品の最大の魅力かなと思ってます。僕が今着てるようなネイビーのシャツとか、ジャケット、ブラック系のアイテムはやっぱりホコリが目立ちやすいですし、あとはペットを飼ってる方なんかは特にですね、動物の毛って目立ちやすいかなと思うんですね。まあ、ちょっと気になった時にささっと使えるという点で、これはね、めちゃくちゃ使い勝手がいいんですよ。そんなに頻繁に使うというものではないので、僕は携帯をこれを持っておいて、まあ、たまにね、一気にいろんなものをですね、クリーナーかけたい時には大きいサイズのものを使うようにしています。ぜひ皆さんにもですね、携帯用で気軽に使えるようなこういったものもですね、チェックをしていただければなと思っています。はい、続いて3点目のアイテムなんですが、これまたちっちゃくてなかなか見えづらいかなと思うんですが、こちらはですね、クロスのようなものになっているんですが、貴金属磨きというアイテムなんですね。値段は驚きの190円ということで、めちゃくちゃこれまた安くて買いやすいんですけども、僕はですね、これ定期的に買って様々なですね、アクセサリーのケアに使うようにしているんですね。まあ皆さんはですね、そんなにアクセサリー使わないかもしれませんが、例えば僕の場合結婚指輪ですね。まあこういったものだとか、あとはですね、夏場によく活躍するのはこういったバングルだとか、そういったですね、まあ、手首につけるようなアイテムなんですが、こういったものもですね、結構長く使っているとそれなりに汚れてくるんですね。これこの後ですね、実際に磨いてみたいなと思ってるんですが、結構ですね、今見ると汚れてるんですね。というのもですね、こういったものを僕はですね、秋冬はそんなに使わないんですね。というのも今もそうなんですが、手元が結構隠れてしまうので、そんなに秋冬は対応しないんですけども、これからですね、
春夏となった時には半袖の T シャツだとかシャツを着たりすると割と手元が見えるので、まあ、そんな時にバングルとかはよく使うんですが、まあ、しばらく使ってなくて放置しておくとですね、かなりこんな形で色がくすんだりだとか雰囲気が変わってしまうんですね。そうするとやっぱり魅力も半減してしまうので、改めてですねケアすることが重要かなと思ってるんですが、まあ、そんな時にですね便利なのがこちらの金属磨きなんですね。こちらには研磨剤とワックスが入っているので、これで磨くことでかなりピカピカになりますし、あとは本当にちっちゃな傷であったらそういったものもですねだいぶ目立たなくなるので、そういった意味では一つあるとすごく便利かなと思います。まあ、これは基本的には使い切りというイメージでいいかなと思うんですね。使うとそれなりにこれが黒く汚くなるので、それを使い回すとしても2回か3回が限界かなと思うんですが、僕の場合は1回買ったらいろんな手持ちのものをですね全部やってしまうので、結構これ使い切りという形になるんですが、1枚あるとすごく便利なので、ぜひ皆さんにもこれは実験をしていただきたいなと思います。まあ、今回はですね手元にあるこのバングルが想像以上にですね色がくすんでいるので、この後どうなるのかわからないですが、カメラの前で磨いてみたいと思いますので、ぜひそちらを参照していただければなと思います。はい、ということで早速ですねこちら磨いていきたいなと思います。袋を開けますとクロスはですね3枚入ってるんですね。1枚、まあ、ちょうどですね使いやすいようなサイズ感のものが3枚入ってるので、これはですね190円で1回買えばかなり使い勝手がいいんじゃないかなと思います。今回はその中で1枚を使ってこちらのバングルですね、私物です。ちょっと見ていただきたいんですが、どうでしょうか、ピンと合ってますかね。結構ね買ってまだですね1年とかなんですよね。去年買ったものなんですよ。実は同じものを以前持ってたんですが、落としてしまって買い直したのがこちら、ファンタスティックマンというブランドのですね、バングルなんですが、結構見ていただくと汚れがあるのがわかると思います。まあ、黒ずんでるというか、光沢感みたいなものもだいぶなくなっているので、この状態からどれぐらいですね、綺麗になるのかを見ていきたいなと思ってるんですが、はい、こちら、ちょっと磨いていきますね。はい、どうだろう、ちょっと不安ですね。これで見た目があんまり変わらなかったら辛いなと思いつつ磨いていきます。こんな形でシュッシュッシュッと、どうなのかな、どうでしょうか。磨いてる感じとしては割とスムーズですね。重たい感じもなくシュッといく感じですよね。うん、特に手応えがあるわけではなくてですね、スムーズに磨ける感じですね。ちょっと見てみましょうか。見てください、こんなに色が黒くなるんですね。すごいな。なんかお見せするのが恥ずかしいぐらいですね。結構汚れてるのがわかるかなと思いますね。こんな形で磨いていくとどうでしょうか。今現在の状況を一回見せてみましょうか。どうですか。おお、だいぶ綺麗になりましたね。わかります?まだちょっと黒ずんでるところありますが、結構今の状態でもだいぶですね色綺麗になってきました。汚れが落ちてきた感じがします。ちょっとコツとしては何かあるのかな。僕もそんなに磨くのが得意なわけではないんですけども、こんな形で磨いていきましょう。うん。お、ちょっとこう親指で力を入れながらやるといいのかな。お、なんかいいっすよ。だいぶまた光が、あー、いいんじゃないかな。どうですか皆さん、ほい、おー、ピカピカしてませんか?どうですかね?あ、これ半分やらなきゃよかったな。これが下手くそなとこだな。もうちょっとビフォーアフターでね。ちょっと裏面見てもらうとわかると思うんですけど、結構汚れてますよね。手もちなみに黒くなってますが、これがね、かなり落ちてるのがわかると思います。これもうちょっと時間かければかなりピカピカになるかなと思うので、仕上げていきたいなと思うんですが、こんな形でね、かなり変わるので、ビフォーとアフターちょっとこう両方並べてね、画像で見てもらいたいなと思うんですが、かなり仕上がり綺麗です。はい、こんな形で綺麗になります。もっと後でですね仕上げていきたいなと思うんですが、非常に綺麗ですね。はい、こういった後は指輪ですね。僕のまあ結婚指輪ね、時々やってるのでそんなに汚くないんですが、こういったものもですね磨いてあげるとすごく綺麗になっていくので、ぜひ皆さんお手持ちのですね指輪だとかバングル磨いていただければなと思います。これは使い勝手いいですよ。まあ一回使うとねこれぐらい汚くなってしまうので、これも使い捨てかなと思うんですが、一応3枚入ってるのでそういった点でもですねコストパフォーマンス非常に高いかなと思うので、ぜひ皆さんお試しいただければなと思います。
はい、綺麗ですね。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回の動画では大人の男性にはですね、マストアイテムだと思っているんですが、洋服のケアアイテムですね、これをですね、無印良品で買える3点という形で皆さんにご紹介させていただきました。まずはブタ毛のブラシ690円、めちゃくちゃ使い勝手がいいですね。まだですね、洋服ブラシ持ってない方多いかなと思うので、まずは無印良品のものでトライをして、こういったものの使い勝手の良さを実感したら、もうちょっと価格帯を上げて買ってみるのもいいかなと思いますし、まあ、ブタ毛のブラシはですね、ちょっと張りがあって腰があるのがすごく特徴でいいんですが、もうちょっとデリケートなカシミヤだとか、そういったものに使うにはですね、少し硬い感じがするので、そういう場合は馬毛のブラシですね。このあたりを持っておくといいかなと思います。あとは携帯用のですね、こういったコロコロですね。これまた使い勝手がいいので、結構ハマる方が多いんじゃないのかなと思います。個人的にはですね、最近買ってなかなか面白いなと思って、すごくですね、ケアには便利かなと思うので、ぜひチェックしていただきたいなと思います。あとは驚きのこの貴金属磨きですね。これまたですね、シルバーアクセサリーあまりつけない方も多いかなと思うんですが、まあ、結婚指輪だとかそういった普段から身につけてるものには1個あるとすごく便利なので、ご自身だけではなくて奥さんと一緒にですね、兼用するのもいいかなと思うので、ぜひチェックをしていただければなと思ってます。まあ、大人の男性にとって清潔感だとか身だしなみってすごく重要だと思っていますので、今回ご紹介した3点を使いながら、ぜひですね、たまには洋服をケアしながらですね、素敵な大人の男性により一歩近づいていただければなと思っています。これからもですね、こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本を分かりやすく解説をしていきたいなと思っていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。またコメント欄の方にですね、皆さんが愛用しているケア用品だとかブラシだとか、そういったものおすすめがあったらですね、どしどし書き込んでいただければなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。おしゃれ初心者から中級者へステップアップしませんか？限定動画では中級者向けのアイテム、コーディネートからライフスタイルまで発信。皆さんからのご質問のほか、無料動画では語れないスタイリストの本音もお伝えします。大山俊のメンバーシップチャンネル。